ダークロット、お前も、私は、したたかなお、待ちなさい。アルハザードを解放。私は気まぐれな性格でね。それに強大な力というのも悪くはない。ここが闇。祭壇を見てください。イアマと、おそらく光。闇の、それを解くには。じゃあ、おそらく。おうおう、そうだな。アルハザードの灼熱の炎で全てを飲み込め。我が命に従いその姿を現せ。大地の牙よ、食らい尽くせ。灼熱の炎で全てを飲み込め。勉強した甲斐があったかな。邪魔者が現れ、我が黒竜
あと少しだ。灼熱の炎で全てを飲み込め。ボーデル、もう逃げ場はない。覚悟しろ。いや、ハースト、グワーク。いけない、封印が。しまった。どうかの者の剣となれ。
少しすれば、あなたは